先日まで進行。つまり禁断の地。はい。闇の王子、ラングリッサー。このラングリッサ。そうです。分かったわ。気負いすぎるなよ。ラズ、王子、洞窟内に魔物がいるようです。黙って通れるほど。皆さんの注意してす。さあ、参ります。通してもらう。私の剣を。
魔物の縄張りに仕方ありません。ランス兄様、レディ、知れたこと。ランス兄、そのあなたがレディン様ですね。私もバルディア。おい、ランス兄様はだ。いいのかランス。お前に任せる。レディ。わかった。私のことはどうぞ。